こんにちは、医者芸人のシュンシュンクリニック P です。今回はですね、もうすぐ赤ちゃんが誕生するので、そのベッドを組み立てていきたいと思います。本当にいつ生まれてもおかしくない状態です。今日38週になりました。引っ越しもして、ベッドもこれから作って、赤ちゃんを迎え入れる体制を万全にしていきたいと思います。ということで、今回は赤ちゃんのベッドをただただ組み立てるという動画になっています。赤ちゃんがもうこういるよっていう方は当時のことを思い出しながら、赤ちゃんがいないよっていう方はもしかしたらこれからできるかもしれないですし、まあそういったところも思い浮かべながら見てくださるといいかなというふうに思います。じゃあ組み立てていきたいと思います。これですね、ベビーベッド、赤ちゃん本舗で買いました。意外とでかくて重いです。ちなみにこっちにはね、いっぱい赤ちゃんのグッズがあります。ここで今撮ってるこの部屋が、まあ、赤ちゃんというか子供の部屋にしようと思っているところですね。とりあえず中身出しました。これが固定枠というやつですね。ちょっと一旦よく解きましょう。床で収納用のやつですね。でかいな、結構。なんとなく外枠が完成してまいりました。大きすぎたな。確かにだいぶ大きい気がする。ちょっとなんとなくベッドの感じになってきました。大枠完成。ちなみに女の子予定です。名前もなんとなく決まりつつあります。妻が、リホが夢の中で見た名前です。はい、キャスターもつけました。もう50分回してます。この時点で大変。これをちゃんと使いこなせる日が来るのか、まだまだ実感が湧かない。想像できないです。これ大きいのを買ったのは、下に収納用のスペースがあるっていうものを買いました。まあ、そこにおもちゃだったりとか、いろんなものを入れて家を有効活用しようというところですね。入れました。こんな感じです。はい、赤ちゃんが寝るベッドとなる床板を入れていきましょう。無事入りました。なんとなくお風呂のすのこ感がありますけど、ここにちょっとベッドとかを置くとちょっとぽくなってくるんじゃないですかね。可愛らしいですね。僕のお父さんとお母さんもこうやって作って育ってくれて、まあ、こういった経験を何十年か前にやったって考えると、めちゃくちゃ感慨深いなっていう気持ちになりますね。まずはここを外すことによって、まあ赤ちゃんが寝るスペースで、次がここが収納スペースです。ここのつがいみたいなのを外すと、はい、ここにいろいろスペース、いろんなものを収納することができます。ひとまず完成です。イエーイ。いい朝やか。じゃあ最後に掛け布団をかけたいと思います。おお、完成しました。こちらです。赤ちゃん用ベッド完成しました。ここに生まれてくる赤ちゃんが寝る予定です。どうですか。嬉しそう。全く。赤ちゃんのこととかも動画にしていこうと思いますので、楽しみにしていてください。このチャンネルが良ければ高評価お願いします。チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それではまた次回、せーの、動画を見ていただいてありがとうございます。ちょっとでもいいなというふうに思ったら、ぜひともチャンネル登録してください。よろしくお願いします。